置いたんちゃう。これでダメならもうダメ。いけてるやん。すごい。さっきの公園の焚き火は何だったんだっていう。燃えている、燃えている。頑張れ頑張れ。頑張れよ。お、いい感じじゃないですか。それはそれはいいんじゃない。気持ちがないと。頑張れ。頑張るんだぞ。1秒ぐらいで火が消えてたね。乾燥している木がよく燃える様の素晴らしさには感動しますね。パチパチ言い出した。パチパチ言ったら結構勝ちです。乾燥してるとすごくパチパチ言う。なんでな。なんでな。中の空気がポンと破裂するらしいですよ。おお、映ったよ。早っ。この子の行方が、こいつが消えるか消えないかで全てが決まろうとしていけそうな気するけどな。頑張れ。今こうフーフーしたらすぐ消えちゃいそうな予感がするので、ここは一つ我慢です。お、登ってきた。厳しいかな。ついたついた。登ってきたわ。勝利の勝利の日じゃないかこれは。これ杉の木か、いい匂いするな。なんだろうね。ヒノキかな。ヒノキ。建築資材ならヒノキかもしれない。いい匂いします。魂が乗り移ってくれたら来ました。乗り移ったね。感情をよっしゃー。でかい。グッドファイヤー。こうなってくると大きいのも置けるんか。
もうワンマッチゲームクリアと言っても過言ではないんでしょうか。いやークリアでしょ。緊張感あるね、ワンマッチゲーム。はい、もう焚き火がだいぶ独り立ちしたかなっていうところで七輪に炭を凝らして、山から取ってきた千振りっていう薬草があるんですけども、薬草を、ポットでこう煎じて飲もうということです。何？